サタデー土曜日のペコのカフェラジ、お相手のペコこと横山由美です。まあ、今週はね、急に暖かくなってきましたよね。去年の今頃一体何を着てたのかなって思うことで多いんですけれどね、まあ、今日はちょっとね、冒頭にオバワーズも出ていただくので、ちょっとね声も入って楽しい雰囲気で実はお送りしてるんですけれどもね。まあ、あの今週も私もいろんなところにお仕事で行ってきた。ペコのカフェラジ、今日も素敵なゲストの方を紹介してまいります。まずは冒頭にもご紹介しましたけれど、あのここで紹介するはずだったんですけど、途中から入ってきたオバワーズのこの方々です。はい、あのごめんなさい、オバワーズのどこきゅうことを申します。いらっしゃいませ。はい、よろしくお願いします。お願いします。はい、おばばあず。大丈夫ですか？今ちょっと喉にありますよね。そういうのね、急に話そうと思ったらありますよ。咳込む時とかね。すいませんね。おばばあずの足立光子です。足立さん、どうもよろしくお願いします。FM が大好きで、もう毎日のように来てますので。私本当にあの足立さんに友達より誰よりいつも会ってますからね。そうですね。サンシャインエフエムに来るたびに、ね、毎日ねこちらにねお邪魔して、大好きなんですよ。すごいですよ。ね、見るたびに美しくなられて嬉しいです。ありがとうございます。なんか出さなきゃ。なんか出さなきゃ。そうそう。そしてマネージャーの青木大輔さんですね、はい、マネージャーの青木です。よろしくお願いします。どうもよろしくお願いします。もう一生懸命 YouTube の動画とか撮られてて、はい、いろいろサラリーマンをしながらオバワーズの動画とか撮られてて、すごいですよね、この精神的に尽くされる姿勢。もう感謝です。感謝です。感謝してますね、はい、もう何を聞いても足立さんに、あ、それはもう青木さんに聞いて、あれは青木さんに聞いて、はい、それは青木さんに聞いてって言われますもんね。やっぱ一つまとめとかなければ、うん、もう話が飛ぶじゃないですか。そうね、はい、忘れちゃったりしますもんね、はい。でもね、もう本当にオバワーズもすごい人気で、でもあの今コロナ禍でしばらく本当に活動できなくて大変だったんじゃないですか。そうなんですよ、あの施設とかね、あちこち行ってました、うんうん、皆さん喜んでましたけどね、はい、本当それがいけないっていうこと残念で、どんたくもあのコロナが始まって3年ぐらい行ってませんね、うん、もう勝手に観光大使のオバワーズさんって言っていただいて、はい、うわーってもうみんな喜んでいただくんですよ、うんうんうん、だから今年はちょっと行きたいなっていう気持ちで向こうからもかかってますので、どうしようかなと思ってるんですよ。行ってください、行ってくださいね。すごいですね。日帰りでもできますから ね、やっぱりオバワーズを見て同世代の方々が、また若手の方も元気になっちゃったりしますもんね。そう、元気を与えたいんですよ私は、うんうんうん、はい、だからこういう格好してます、はいはい、もうね、ラジオでお届けできないのがものすごく残念なんですけど、足立さんがちょっと早めに来られてね、はい、ちょっと髪飾りをちょっとやりますねって言って鏡を持って来られて、ずいぶん早く来られてね、返信されました。で、オバワーズって初めてラジオで、あの、まあ、お聞きする方もいらっしゃるかもしれないので、どんなグループかっていうと、今6人ぐらいで活動している平均年齢が70歳ぐらいって聞いたんですけど、あの年のことはですね、私はもういつも言ってるんですけど、もう全然もう65でストップしてます。あ、ストップしてる、はい、ちょっとシークレットだから、あのファッションでも何でもそうですけど、うんうん、もう赤いのを着たり、はい、自分に合うスタイルをしてほしいなと思うんですよ。そのヒゲも、このヒゲはまたですね皆さんに笑っていただこうと思ってこういう感じを作ったんですよ。可愛らしいですよね、はい、毎回同じなんですメイクって。それともやっぱり少しずつ違ってる。もう一緒ですよね。大体一緒ね、一緒ですね、うん、はい、でこの前のあの天神山でも、はい、ものすごい人気で、はい、盛り上がったそうですね。盛り上がりましたね。ほって、あのまた歌手の人が来ていただきましたので、はい、高山さんっていう方がですね、うんうん、来ていただいて、ほって、あのダンスの先生も来ていただいて、はい、この情熱のオバワーズですね、あの踊りました。そうなんです、もう最高です。盆踊りと一緒です。盆踊りと、はい、でしかもほらコロナ禍でなかなかこう皆様の前にこう披露できなかったから、する方もそれから見る方もなかなかそういう機会がなかったから、はい、本当にわーっともう盛り上がったそうですね。もう本当雨がパラパラ降ってましたけどね、うんうん、もう皆さんも拍手。そうだったんですね。嬉しいですね。嬉しかったです。もう燃えました。燃えた、もう燃えましたついてらっしゃるんですよね、はい、もう第1と第3、あのその CD を流していただきました、はい、この前は高山さんも一緒に踊らせていただきました、うんうん、
はい、ね、高山さんも私も高校が同じで、あの一緒にいろいろね、これから盛り上げていきたいなとも、高山千代美さん、はい、いろんな楽曲出されてらっしゃって、はい、今回のいっちゃが温度っていうのも作ってらっしゃるんですね、はい、そうなんです、情熱のボバーズって、うん、もう私たち情熱燃えてます、ね、はい、足立さんもどうですか、はい、今度いつ出られるんです、今度はですね、25日ですね、はい、もうそうですね、高鍋の方に、はい、高鍋に、はいはい、まんまんマルセで、うん、はい、行ってきます。やっぱりあの次はこの公演で決まると身も心も引き締まる感じじゃないですか。そう、もう大地も見に来るおばちゃんたちに笑いをやりたいんです、はい、うん、そしてもう皆さんよかったらこの踊りとか、うん、私たちの仲間に入ってくださいっていうことを、あ、じゃあ一応募集もされてるんですね、はい、募集も、はい、どうぞよかったら。でも厳しいんじゃないですか。全然厳しくないですもう大丈夫、もう大丈夫ですよ条件は条件もないです、もうない、うん、楽しくやっていただければ、ね、人生を長く、はい、はい、うん、もう年のことを考えないことです、うんうん、そうですね、私はそれ、はい、うん、やっぱり前向きに行きたいですよね。はい、そうです、はい、じゃあね、その天神山でも盛り上がった高山千代美さんという宮崎の方が今ね東京在住なんですけど、作詞作曲されてる、はい、いっちゃが温度聞いてください、はい、聞いてください。私入れ歯してるんです今、だから歯が落ちた本当ね、大丈夫です、声はいい感じで素敵な声が出てますよそうですか、では間もなく帰ってきます、はい、活動というのは同世代の方の、まあ、いわゆるロコモ体操とかね、そういわゆるフレイルをこう防止するとかいろんな意味合いがあって、すごく社会的にもすごく意義のあることですよね。そうなんですよ、ね、このロコモ体操っていうのは大学病院の調査委員長が始めたんですよ、はい、うんうん、宮崎から、そう、うん、でその調査先生が始められて、私も助けられた命ですので、はい、もう右腕として先生やりますよっつって、はい、やらせていただいてんですよ。やはりあの皆さん、あの足なんか字を書くときになんかも足はもうそのままでしょ、下向いて、そうですよね、で字を書きながらでも足できるんです、上下上下こうしてこうして、うん、そうしたら血流が良くなるんですよ、うんうん、足でも運動ちょっと字を書きながら、はい、ほんで腕はちょっと何秒かですけど、この肘を持って後ろにやったり、うん、ちょっともう何秒かです、ちょっとストレッチやるとか、ね、そうです、はい、そうすると血流が良くなるんですよ、こういう風にね、うんうん、そしたら仕事に楽だと思うんですよ私は、はいはいはい、だからそういうことを皆さんに教えて運動してくださいって、ほいで家にいなくて外に出てみんなと話そうやって、うん、昔そうだったんですよ、うん、その他にもね、おそらくですけれどもコロナ禍がだんだんこう上がってきたので、はい、今後は夏祭りとかお呼びがかかれば皆さん行かれるのではないかと思いますので、もう絶対出たいと思います、ね、はい、今まで出てたからですね、はいはい、今度あれを、ね、踊らんといかんですね、そう、情熱のおばばって、情熱のおばばを踊りますよ、はい、これでまた宮崎をぜひ盛り上げていただいて、もう絶対盛り上げたいと思うよ、はい、ね、思いますね、同世代の方とかね、うん、ご高齢の方とかのね、はい、ちょっとこう簡単に覚えられますからね、うん、盆踊りと一緒です、はい、それは、はい、簡単ですよ、ついていったらもう簡単に覚えられます、はい、ぜひです、いろんなところでオーバーバーズ見かけたらまた声をかけていただきたいと思います、はい、もう本当皆さんね、声かけていただいて、で、あの、いろんなことがあったら、あの、どうぞお話してください。はい、答えますので。はい、青木さんも今動画一生懸命撮ってますけどね。青木さん大丈夫ですか？はい、頑張って編集します。ということですよ。今後もオババーズ、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。お願いします。はい、ありがとうございました、今日は。はい、じゃあまあ、